はい、どうもこんにちは、ボボテッペイです。皆様お気軽にボボちゃんと呼んでください。よろしくお願いします。さあ今回なんですけども、 1g を投げるレボウルトラキャスト BF8、 こちらをねご紹介したいと思います。まあ 1g を投げるシリーズ結構ねやってますけども、やっぱりねベイトフィネスリールでもっとね軽いルアーを投げたいというね方が多いのか、結構ね再生されまして、ですのでね、ベイトフィネスといってもね、いろんなリールがありますので、まあ、全てのベイトフィネスリールっていうわけにはいかないんですけど、まあ手持ちのベイトフィネスリールね、結構人より持ってると思うので、そんな感じでですね、今回はレボウルトラキャスト BF8、 こちらでね 1g 台のルアーと、そして 1g のルアーを投げていきたいと思います。はい。でまあゴールはね 1g のスプーンです。でタックルはねもうたびたび説明させていただいちゃってるんですけど、まあ初めての、ね、方もねいらっしゃるはずですので説明させてください。フラインはねフロロー7ポンド、こちらをね30から40メーターぐらいです。もうバス釣りで使うようなセッティングですね。ですのでまあね普段はバス釣りなんだけど、たまにね缶釣りトラウトとか、まあメバリングとかですね、ライトソルトとか、やられる方の参考になればと思います。はい。ということでね、ロットはトラウトロット、はい、まあ、トラウトロットなんですけども、缶釣りのトラウトになります。なんですけどね、僕はこれをねメバリングにも使ったりするんで、まあバスのタックルバランスにしてはちょっと柔らかいんですけど、それでもねより軽量リグをねこういったタックルバランスで使われる方っていうのが意外といらっしゃいますので、まあそういった方々のね入り口をご案内できたらなと思います。ではねやっていきます。 1g 台のルアーからですね。はい、チビブリブリミノーです。はい、ジャッカルティモンですね。これがね 1.6g だったと思います。さあ前回はね多分、レボの ALC でやったと思うんですけども、まあいろいろねレボ ALC でもいろいろ投げ比べとかいろんなもの投げてきましたけど、まあ使用感はね似てるので、まあ同じような感じで使えると思うんですけどもね。さあまずはねブレーキマックス、そしてね何度も説明させていただいておりますけども、ロッドの反発力ですね。ねこうねロッドをしならせると、もうこんだけねこんだけもうボンって飛ぶんで、それだけねこの反発力というものを使えればルアーを飛ばすね力として利用できるので、ぜひともねロッドをしならせるってことをね意識してみてください。まだまだねうまく投げれないという方はねこのロッドをしならせるというね、はい、今こうやってロッドを回してね反発力をね使うために遠心力をつけてるんですけども、まあ、これでねこの状態から投げるのは意外と一番わかりやすいんですけども、まずねクラッチ切っていただいて、そんでねスプロを親指で押さえてブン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 って回します。でブレーキはね最強ね、ブレーキ最強です。ブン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 こう投げると、まあゆっくり飛んでいくんでブンブン、なのでまあ僕ね結構キャスティングするときこう投げると思うんですけど、やっぱりこう投げるとこうやってロッドをねこうしならせることができるんですね。これね何回でもね 1,2,3,4 ってすごくもう回転させちゃってますけど、1回転すればこう投げれるんで、まあのの字を書くようにこうねサイドハンドキャストなんかはやるんですけど、のーって感じです。はい。でブレーキね最強なんでちょっとね投げづらい部分はあるんですけど、まあだけどスプールのね回転がすごくねウルトラキャストとかレボ ALC もそうですけどいいんですよ。なのでねロキサーニよりも軽い力で飛ばしやすいっていうのがやっぱりこの価格差ですよね。2万円台、2万円に近づいてくるとここまでこう投げやすくなるっていうのがやっぱりリールの性能として出てきます。はい。ではねブレーキを 1,2,2 個下げます。で2個下げればねもう飛距離がさらにね軽い力で伸びます。でさらにもっと余裕なんで 1,2 ね、マックスからマイナス4、ね、これでもう結構飛んでます。マックスからマイナス4でほぼほぼノーサミングでね着水だけしっかり止める。で鋭くね投げるとルアーが飛ぶ速度が速いんでルアーをね見失うことによって着水のねサミングが難しくなるので、なるべくねこうゆっくりできるだけねゆっくり投げるようにしてください。そうするとねルアーもゆっくりスムーズに飛んでいくんで着水のサミングもしっかりね目で追って止められます。まあこのぐらいがねおすすめですね。なんですけど、まあ、さらにね2つ減らしてマックスからマイナス6、それでもね無風であれば1メーターとか風速1メーターとかでもね全然
ほぼほぼノーサミングで行けるんですけど、今ちょっとねダメでした。なのでちょっとね風が吹いたりとか、ちょっとねルアーの飛行姿勢が悪いとこうなったりするので、まあ、サミングはねしっかりね覚えてください。でサミングなんですけども、もうねすごくもう説明してますけど、親指をねスプールの上に軽く乗せるだけね、触るぐらい。そうすると、まあ、今のこのブレーキ設定ですとちょっと飛距離が落ちますけども、もう安心して飛ばせます。あでも親指のこう先だけね乗せるっていうだけでもいいかもしれない。そう、親指のね先だけ当てる方がもしかしたらこうテイクバック取りやすいかもしれないな。うん、そうですね。はい、ですので、まあ、親指の腹だったり親指の先でねサミングをしっかりするということをねちょっと心がけてみてください。やっぱりね初心者さんなんかはやっぱりサミング難しいですよ。最初できればねノーサミングで投げたいと思いますけど、だけどねサミングできた方がよりね飛距離が飛ばせるようになりますので、まあとりあえずねまずマイナス4でマックスからマイナス4で、まあ、着水までノーサミングをねしっかり練習してください。そんでもっとね飛距離飛ばしたくなるんでね、やっぱり物足りなくなるんで、まあ十分これでも飛ぶんですけど、ですのでねまあそういった順序を踏みながら、キャスティングをねしてみてください。そうするとね、おのずともっとね、距離を飛ばせるようになると思います。ではね、次はダブルクラッチっていうね、ダイバーの B の 1.6g ですね。ね、これも着水までノーサミング。バッチリですね。でもっと距離飛ばしたければね、1個ずつ下げてください。今度ね、マックスからマイナス5。でもっと飛ぶ。ね、バッチリです。マイナス5ぐらいがね今の状況だとちょっと安定するかな。うん、いい感じですね。着水までノーサーミングです。 1.6g のルアーで、やっぱりねしっかりこうロッドをし鳴らして反発力を使って投げるっていうのがやっぱりね重要です。ね、OK。 さあ次はねシマノのチビトロっていうトラウトルアーです。さあこれはね1.4 ぐらい、 1.6 ぐらい、 1.4 ぐらい、そんぐらいです。さらにこんな感じでジョイントがついてるんでね、ちょっとねここに空気が当たってちょっと投げづらいです。まあ気持ち程度ね投げづらいですね。あちょっとね風が出てきたんですよね。で風が出てもしっかりねこうテイクバックをしっかり取って、さらに後ろに何もないことを確認してしっかりロッドをしならせて投げればまあまあ飛びますんで、でねもっと飛距離飛ばしたければシンキング PE とか 0.6 も 0.85 ね、いい感じです。やっぱりテイクバックをねしっかり取れるっていうのが結構重要になるんで、やっぱり立ち位置ですよね。後ろにね草とかないことを確認してねしっかりテイクバック取って投げてあげればね十分飛ぶんでね、OK。 次ポッパーですね。 1.4g だったかな。ね、バッチリっす。ね、しっかり飛ぶ。ね、しっかりテイクバックをね取ってロッドに仕事をさせて投げればもうかなり飛ぶ。うん、バッチリっす。さあ次 1g っすね。さあ 1g のスプーン、ね、これも 1g 単体なんで、やっぱりね後ろしっかりねテイクバック取れることをね確認して投げていただくと。で 1g になるとさすがにちょっとねブレーキ緩い方がいいかな、マイナス6マイナス7か、そうですねマイナス7ぐらいで、さらにちょっとねルアーがちっちゃすぎて着水が見えないっていうのがね意外とねそれが難しかったりします。距離は飛ばせたけどバックラッシュで、さらにねブレーキ強くしましたね。でまあ飛ばせないことはないですよね。うん、うん、飛ぶ飛ぶ。ただ距離を飛ばそうとなるとちょっとまあサミングありきになるしちょっとね難しいですけど、ちょっとブレーキもう一個上げます。そうですねサミングありきですけど、
え、大丈夫。結構ね飛ばせるようになってきまして、うん、結構飛ばせるようになってきましたね。サミングはねコツがいります。サミングなるべくここですね、親指の先とかちょっと指先、親指の指先ぐらいでサミングした方がいいですね。というのはね、ここにこう当たることによってちょっと親指が痛いですよね。ちょっとこうグッて握っちゃうんで、なのでこうクラッチ切ったらこうあまりこうロッドを飛ばすときにどうしてもこうギュッてこう握っちゃうんですけど、そのギュッてねこう握る力をこうなるべくこうなくすようにした方がスムーズかなと思います。なかなか難しいけど、そうですね。あ、これもねやっぱりちょっとテイクバックを広く取るようにこうちょっとカメラからフレームアウトしちゃうかもしれないですけど、やった方がいいですね。これかなり飛びました。あー、なるほど。これはちょっとね動画じゃ伝わらないかもしれないですね。ただねテイクバックを広く取ってやれば 1g 飛ばせますということで終わりたいと思います。はい、ありがとうございました。レボウルトラキャストで 1g を飛ばすということでなんとかね飛ばすことができました。まあね結構 1g 台になるとね結構特殊なんですよ。タックルバランスもね結構特殊になってきますし、で今7ポンドラインなんですけど、これはねやっぱりバス釣りで使ってる普段のベイトフィネスリールをそのままねトラウト、そしてライトソルトとかでね使うっていう想定でセッティングしてますので、もしですねもっともっとね突き詰めたいとなりますと、シンキング PE の 0.6 とか 0.8、 あとはねフロロの5、6ですね、さらにちょっとポンド数を落としてみるとか、そうするとね結構もっとね投げやすくなりますので、さらにねこう突き詰める余裕がある方はそういったこともね気にしていただくと、よりですねこういったゲームもね楽しめると思いますので、参考にしていただけたらと思います。ではですね最後までご視聴誠にありがとうございました。ボボテッペイことボボちゃんでした。もしですね僕のことを応援してもいいよって方ね、まだの方はチャンネル登録ぜひともお願いします。ではですねまた次回の動画でお会いしましょう。バイ。